ではディープレックスを開けていきます。すごい。部屋暗くする？あ、コンセント。こっちにしてね。スイッチオン。おー、すごい。お、すごいね。すごい。ちょっと暗く、後でちょっと暗くしてみよう。よし。すごい。結構本格的じゃない？結構本格的なの。これまだ音符とかは出してないよね。今出してるよ。出してる？ちょっとあったかい。本当？暗くしていきます。暗くする方が綺麗だ。めっちゃいいじゃん。本当の焚き火みたいね。焚き火みたいよね。もうちょい明るくできる。あとはそのくらいか。すごいじゃん。よかったな、カップ。これにあ、本当だ。ちょっとあったかい。写真撮ろうかな。暗いね。でもちょっと暗すぎて撮れるかな。本当に燃えてるみたいだよ。後ろ。本当だ。ちょっとあったかいね。すごいね。やっぱ iPhone の方が綺麗だ。色が。本当。ほら見て、全然違う。全然違う。なんで？なんかこっちの方が本物見てるよ。めっちゃ綺麗。なんでそしてあったかいね、結構。冬これでいけそう？これまだ強さがもう一個あってさ。あ、これね、2段階って書いてたね。そっちの方が強いんじゃない？これで強くない？熱い。消せ。音符は消せる？これ。音符も消せるよ。じゃあ消そう今は。すごいね、本当に燃えてるみたい。買ってよかったね。
音符も結構あったかさあったかいあくるもんね。ったかい。豊か子の iPhone の方が最強だわ。ディープレックスのストーブ、音符も来て見た目もよくいい感じです。音は iPad で YouTube の焚き火の音を使ってるので音はないですけど、火の感じはもうバッチリかなと思います。お買い得でした。